はい、こんにちは、サルウィンドウェイズ。行きましょうよ。警告で、ハウカカカカリを目指す。サゴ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 アムラルのチチチチョ。ってわけで、行きますか。4ピンに落ちちゃったんですよね。うん。なので、頑張って上がっていこうって、頑張ってたんですけど、ねーっていう感じだったんですよね。で、デッキをね、戻したんですよね。そうそうそう。うん、とりあえず、三菱発車のデッキはあかんなって思って、うん、デッキを戻したんですけど、割とね、この日もね、本当お仕事でね、ヘロヘロやったんですけどね、いやーもう落ちたら、上がらなと。うん。というわけで頑張っていこうってことで、5枚結構ビズコを使ってるんですけど、お相手のデッキがね、4枚のね、これはなんて言ったらいいんだろうね、馬長なのか、長飛なのか、観光なのか、バラっていうか、なんかあと、なんていうんですかね、うん、そういう言い方が流行ってるかはわからないんですけど、うん、なんか美婦人入りのデッキを、なんか移動デッキみたいな感じの言い方を多分してるっぽいのをちょろっとね、LINE グループとかでも見たんですけど、多分そういうことなんですよね。まあ、なんていうか、その言い方に関しては、ちょっとまあ、賛否両論がありそうな気がしますが、しましましますが、もう下が回らないですけど、うん、気はしますが、いや、言いづらいな、気はしますがって言いづらくないですか。まあそういう気はしますけどね。うん、まあまあその辺は置いといて、まあ一応そういう感じのデッキなのかな、もしかしたら。うん。まあ実際、うん、結構アクセっていうかすげえやりづらかったです、このデッキ実際。というわけでまあ見ていきますか。実際のところね、私もぬるかったなという反省会をしなきゃいけない動画になるんですよね、これね。まあ見ていきますか。とりあえずまあ走ってめで、とりあえずやっぱ枚数の優位があるので、一応ね、まあ、開幕はちょっと塗って、ね、アイラン取っていこうかなっていう感じなんですけど、ここはちょっとぬるいんだよな。修繕ちょっとね、馬長が来てるから戻して、一応馬長にね、まあ馬長っていうか本当はね、まあね、長期か。で修繕死なせちゃったんでね。ここがぬるくてね、だからそう、とりあえずね、まあ、馬長が踏んじゃったのがね、美味しくなくて、まあ、しょうがないんですけど、いやー、ぬるぬるですよね。だからね、で、まあ、で、倒せずで、しかも相手、でね、朝出ししてて、刺さるじゃないですか、ヒーヒー言ってますよ。開幕最悪ですね。で、まあ、ほんとね、修繕死なせたら、ほんと下手くそだったな。無駄にやっちゃって、しかもここ。まあ、長飛の壁ワンスルーというか、本当はね、ワンスルーするってなかったんだけどな。うん、とりあえず、集体がつくまでね、孫作を待たせたかったんだけど。で、とりあえず、これもね、やったらいいんだけど、俺これいるかなって叩いてから思ったんだよね。だから叩くか悩んだから、突する前に、てか突する、突した後に叩いちゃったんだけど、で、刺さるじゃないですか。よーね、しかもこれ、あれ調子がちょっとついてたけど、ついてないんだよね、別にね。だからまあ、乱戦がね、やっぱ変わったんだよね、前のバージョンでね。いやー、マジかと。しかもね、逆になんか、なんていうのかな、倒したとか、調子倒したところで、ね、ビッグ陣いるしね、みたいな感じだったから、なんで俺叩いたのかなってちょっと反省したぐらいなんだけど。いや、もうね、これね、いつなんですけど、もう割と負けムードですよ。完全に負けムードですよ。いやー、きついですね。ほんときついですね。いやー、厳しいです。しかも今回にね、限ってというかね、グフォンはね、とりあえずね、一回、やっぱ孫作を制圧にしたから、グフォンも制圧にして、一層、なんか制圧点取りやすい形にしようかなと思って、修道をやめちゃったんですよね。なんでね、まあ、もうヒーヒー言ってますよ。実際ね、なんていうか、もう、後部力が、こんだけ後部力のね、3枚はね、止まんないんで、ね、まあ今ここにの2枚ですけど、それでもまあ、優越ですよ。いやー辛いですね。ザーどうしようかって感じですね。これで一回まあ仕切り直すかってところなんですけど、ちょっとね、攻めて塗ろうかなって思ってるんだよね。だからグフォンは何に出すか？とはいえ、ここで待って、これまくれるか怪しいから、でもね、ちょっと悩んでるんですよね。まあ、でもこれ中途半端だよね。舞うか悩んでる挙句にどうしようかみたいな感じね。いやー、で刺さりすぎなんですよ、この試合。もうね、やばいですね。ポケポケもいいところですよ。で、結局挑戦逃がすっていう感じで、しかも、どうする？これ焼くかって感じなんだけど、焼いても倒せないからね、確殺じゃないから、っていうか実際どう戦っていいかすごく困ってて、ビフ陣1枚の存在が結構困ってたんだよね。だから1枚だけ落としてもしゃあないし、だったら2枚落とすかみたいな感じの発想なんだけど、それでもね、しかも相手式入ってないでしょ、これ、みたいな。
敷田がやばいよね。まあ、でもそう、本当はこっちなんか敷田大でもね、でこれ来るじゃないか。これ張飛ね、張飛めちゃめちゃ強くなりましたよね。てか早いのこの張飛、めっちゃ速いですよこれ。あー分からんかな。あーそう、しかも俺これで連環叩くのか。でも連環叩いてもね、さばききれないぐらい速いんだよね。なくてもう集体の運命は決まったよね。あで割と早いじゃないですか、ほら。あれ連環状態であの速度だからね、なかなかだもんですよ。もうね、辛いですね。正直もう勝てる気しないじゃないですか。どうしようかなって感じですよ。まだ及ばないか。しゃあないんで、ここで攻めてカウンターどっち取ろうかなみたいな思って。でまあ、ビクジン倒そうと思ったらまあそうなりますよね。ですよね。はい、もうこれでカウンターも取れないじゃないですか。さあどうしようって感じですよね。足でまといですね。女やしゃあないから、あとで長飛でも高速か言うけど、あの無力さですからね。で、いやこれやばい人しかも使うんじゃないですか。あーつえってか結構長いっすね、しかもね、これね。何カウントなんだろう、あとで見てみようか。長いね、結構長いね。長飛強くなったな、長飛。俺が主分だ。いやこれもう無理ですね。正直ね、もう心が結構心折れてます。はい。未来を託します。はい。いやー、正味やりづらかったし、何よりまあ忖度の無駄死にね、刺さりすぎみたいなね。というわけでいきましょうか。反省会。反省会です。いやー、まあ実際ちょっとやりづらかったはやりづらかったんですよね。いやなんか、素振力が、だから本当だからこれは攻めていっちゃってあかんかったのかな。本当はどっちかというと引きこもって、しっかり守り重視で戦うべきだったかなという感じですよね。挑んだら勝てねえわ。一枚一枚の武力がやばい。しかも孫作がいなくなったりとかしてて、どうすんのっていう感じでしたね。はい。ちょっともう開幕からこれがやらかしですよね。さすがにちょっと枚数の有利とか言うけど攻めきれなかったな。だからここもちょっとなぁ。これもだからちょっと当ててね、ちょっとね。ただこのやっぱ突破がついてて、その突破観光で強いんだわね。辛いですね。で、修繕ちょっとね、乱戦させすぎちゃった。一応これ、本当は引いて、ちょっとグホン当てる気満々やったのに、なんかね、ちょっと違うアクションになってるよね。で、これでグホン死なせちゃうんですよ。まあ、この挑戦はしょうがないんだけど、行きたかったから。このグホンじゃない、修繕死なせたのが、まあ、そもそも NG やし、で、これでバチョを踏ませるけど、これも倒せないしね。いやー、ぬるぬるですね。実際ぬるぬるですね。これはビフジン、まあ倒せなかったけど。それでもね、これさ、綺麗に相手が浅出ししてるじゃないですか。みんな浅出しうまいんだよな。で、まあ入るじゃないですか。で、ここでさ、まあ実際結構シュート離れてればいるか。で、まだまだだね、突然ワンとツーした後に。はい。割としっかり乱戦してたと思ったけど、してなかったっていうか、出てなかったんだな。もしかして死ぬじゃないですか。って感じですね。ね、策壊されるんじゃないですか。ヒーヒー言ってますよね。もう辛いですよ。正直、この高校武力はいなせないから、せめてビクジンだけでも殺そうかなと思ったけど、まあ、しっかり逃げられちゃうじゃないですか。辛いですね。非常に辛いですよ。辛いですね。もういいですよ。きついです。だからもうここまで来るとね、何叩けりゃいいかなっていう感じでしたね。実際あと張飛をいなせるのが、まあ、修繕かなっていうぐらいですよね。まあ一応いや集体でもいやきついかな。でここも回らないんだったらちょっともうって感じでしたけど、実際ここまで食らってるとね、周りで取り出すの大変だからね、この残りカウントで。なのでもう舞というよりは、でもだからこうなると割と積みっていう感じは結構あるよね、実際のところ。あともう美婦人を倒しきれないと、この辺倒してもまた守り入られちゃうし、倒すとこっちもね、そこまで攻めらんないからね。まあ枚数とか本数でごまかすぐらい。でまた刺さるじゃないですか、派手に。もうこの試合は本当にひどかったですね、本当に。もうね、なんていうかもう、まあ眠
くは、いやまあでもね、寝落ちするほど眠くはなかったんですよね。それでもちょっとね、ひどかったな。全然見えてなかったっていうか。なんかもうカード操作が甘々で。で、無理やり焼いたけどさ、倒せないじゃないですか。まあもちろんね、で、これで結局どうするのって話ですよね。いやーまあ押し切られちゃうしね。孫策がな、刺さってなければちょっとやることあったんだけど。で、ここからですね、48カウント。8カウントですよ。で、連環叩くけどタッカー知れてるよね。逆にここでね、倒してカウンター取ろうかなと思ったりとかしたんだけど、まあ無理。まあ、ボーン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 、身代わりボーン、ドーン。まあでも言うてか、そんな長くないか。いやでもこの後、この後縄文行くんだもんな。縄文行ってもまだしばらくかかってきてるから。おー、9カウントぐらい。8.5 カウントとかかな、多分。でも、そんぐらい。でも、長いですね。でも、なかなか、まあ、ちょっと重いけど、実用性は出てきたかもしれないね。はい、というわけで、バーンでした。非常に良かったです。いやー、なんか、結構この辺って微妙で、4勝4敗かな、確か。4勝で上がって4敗で落ちるとかだから、まあ、ちょろっとやったら、ね、上がって、できるかなみたいに思ったから、いやーこの状態でもなんとかなるやろ思ったら、まあならないと。やっぱりでもね、万全な状態というかコンディションをベストで考えていくと、一生多分プレイできないんで、そんなんしてたらね。なんでね、まあある程度ね、逆にそういうねコンディションが悪かろうが戦っていきたいかなっていうか、まあそれもどうかと思うけど、むしろあとはだからまあ本当は仕事の後じゃない方がいいのかなっていうのは毎回まあ言ってはいるんですけどね。でもやっぱやりたいんですよね。仕事で溜まってストレスを吐き出したい。まあまあまあ、そんな感じでね、今回負けちゃいましたけど。まあ、これは勉強になりましたね、いろいろとね。そんな感じでした。お疲れ様です。バイバイです。